どうも、斉藤紳士でございます。さあ、今日はですね、事務的なお話なんですけれども、ノートというアプリにね、私、いろいろね、載せて、去年の4月22から今年の4月22まで1年間毎日ね、投稿するというのをやりました。で、今はね、それはやめてるんで、もうほとんど投稿はしてないんですけど、まあ、またそれは再開しようかなと思ってます。1週間に1回になるのかわかんないですけれども、3日に1回になるのかわからないですけれども、まあ、毎日っていうのはちょっともうやらないと思いますけれども、ノートにいろいろ書いていこうというふうには思っております。で、それとは別に、前回私が初めて、群像新人文学賞で最終選考に残ったデイエムという作品をですね、まあ、有料記事ではあるんですけれども、発表させていただきました、そこで。はい。で、結構な人数の方に読んでいただきました。本当にありがとうございます。ね、まだ読まれてないという方はぜひ読んでみてください。はい、ということで、まあ、それはまあ、常時置いてますので、今もね、ずっと置いてますので、もしよければご購入していただきたいという形なんですけれども、その第2弾ということでですね、今回はその翌年、第61回だったかな、の群像新人文学賞最終選考に残った水縄隠れという、作品をまた載せたいと思います。で、今回はですね、また4分割5分割かちょっとわからないですけど、まあ、分割はするんですけれども、一番最初の章に関しては無料でアップしたいと思います。はい。で、それを読んでいやいやこの感じはいいわって思ったら別に購入しなくてもいいです。はい。ただもうその第1章だけは無料でアップさせていただきますので、もしその後が気になるなと思った方はですね、続けて買っていただこうということで、で、まあ、ちょっとね、前アップした時に、YouTube のコメント欄にですね、ある方から、まあ、ちょっと助言というか、という形で、結構ね、アップする期間が、こう、まあ、それ編集したりとかいろいろあったんで、ちょっとこう、期間が伸び伸びになって、最初、1回目ね、第1話、言ってしまえば1話をアップしてから2話をアップするまでは1週間だったのに、2話から3話でちょっと1週間とちょっととかね、10日ぐらい経ってしまったとか、なんかそういうこう、期間がこう、広がったりとかいろいろこうしてて、興味が薄れてしまったのか、いいねの数が少なくなってますよと。これはやっぱり、ちゃんとしてくださいというふうにね、叱責を受けて、まあでも実際そうだと思うんですよね。なので今回はですね、もう3日に1回ずつアップしていきます。で、もうすぐ完結するように、しますので、ぜひね、ご購入の方をしていただきたいなというふうに思っております。はい。僕的には、デイゲームも好きな作品なんですけども、こちらの、水縄隠れは非常に自分の中ではよく書けたなと。まあ今考えたらちょっと、荒い部分はあるんですけれども、非常に自分にとっては思い入れのある作品で、高橋源一郎さんには力作であるのは間違いないというふうに言っていただいたので、自分的にもある程度の、まあ、自信はある作品なので、ぜひ読んでいただきたいなというふうに思っております。はい、というわけで今日はですね、ノートというアプリにですね、2作目の水縄隠れを投稿するので、ぜひご購入ください。そして、購読じゃない、ぜひ読んでみてくださいという、お願い動画でございました。どうもありがとうございました。